なんか就職活動に出かけますよね。そうですね、なんか就職活動出かけて、もしくは朝から出かけて夜10時半ぐらいまで就職活動が行われるなど、そんなにあの便利な言葉じゃないはずなんですけど、就職活動ってですよね、はい、お塩先生頑張るな。なんか、ね、僕最近目が悪くなってちょっと画面かすむようになってるんですけど、メガネ買いましょう。メガネ買います。話やんなこと、はい、ヤンユーリまであるんですか。残念賞ほぼ5分ぐらいだと思いますけど、あのこの開幕の距離キープしながら適当に差し合ったりなんだりみたいな。そうっすね、まこともぶっちゃけ飛んだらあの解放でしたっけ、飛んでってワープされてお疲れ様になりますし、差し合いっていうじゃないですか、ね、結構遅めですよね、はい、掴まれてたらどうしよう。あ、何かノーゲージで、あらあら、はいはい、はい、吹き上げて、吹き上げ入る、はい、残念賞バンバン、おー、ガンされてる、珍しい、ね、そしてダメージを減らしてループ感がありますが、残り0ドットで、おい、リープで掴まれて、あ、足りない、はい、ダブルアップ成功、お疲れ様でした。さすがです、早々に終了のお知らせ、あれ、アラピーありました、誰か蛍の光を歌ってあげるんだ、あ、でも生き延びた、頑張れ、いける、おしお先生、お前ならいけるはずだ、適当ですよ、あ、センス、センス、大パンとさらにお願いするんだ、成功しました、でももうたまんないでしょ、パナシタブロラレールかっこいい、お、でも大丈夫、いろいろ見せてくれた、断然。さあ第2ラウンド、今日はトミに日本酒3号の力に負けるのだ、しゃがみ大パン、しゃがみ大パン、ここは辛くさ大パン EX ゲスト、さあしっかりピョロしていく、エンナゲ、さあじりじりしていくが、ブロって裏回りから大パン、吹き上げ、ジャンプ大パン、大パン EX です、あるあ、失敗したっぽい、サイドギリードしているのは抜きまこと、ただおーまことね、おー、しっかり決まりましたね、これは大大たまらないという謎の技、とりあえず富永は死ぬまでに一回辛草切る、わーっ、死んでたの終わり、死んでしまった、これは間に合ったか、間に合ったか、間に合った、さあ、今日のマコトでもジュースが伸びる、富永中央スメッシュです、後ろに下がる、これがザミのワイドリー、エクセスト思いが逃げる、それを差し返す富永、逃げる、刺す、刺しまくる富永、富永が刺しまくる、さあこの若手壇上行ってほしい、大パンテスト、おー、全部読めている、富永にしは珍しい読み合い、さあ、あの流れのあるザビを止めた富永ですが、足下ろし、カラクサー、これは即死です、富永さんミスりません、第6が緑の時に落ち着いちゃってます、富永さん、緑の富永は落ち着いている、で最近プロテインとかも飲んでるんですけど、プロテイン飲む仕事ってなんか力仕事なんだ、仕事っていうか、まあなんかあれですよ、あんま公表できないですけど、まあでも運動を促進させる、そういうのはいいことだよね、で、あんたこすられたら終わりだし、こすられたら終わりですね、で、立ち台パンで土佐までぶっこんでくる人だから、これきつ、とにかく密着怪しい周りだと壊し出すんだよ、この人は、
や、これね、いや俺やちょっとやったんですけど、あの昼ぐらいに、いや仕事終わってから、うん、あ、まーた、うん、あーやべ、ただダブルは、あ、ダブル入った、えい、あ、体夏にして即死かこれは、はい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 、できる荷物じゃないじゃんあれ、え、いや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 、あれチョダッシュできる荷物じゃないでしょ、だからあれを持ってチョダッシュしたんですよ、ビダッシュしょって、はい、うん、はい、しょってね、押したらまあ、駅の窓口で切符買うたんですけど、うん、あれですわ、何やあれ、まず昨日、あ、おとといか、はい、うとなんかダブルの当たり方があんななんですね、考えたら急にトサナミって王なんですね、わかんないね、あーてかもう最近富永さんの流行りらしいですね、これ置き攻めされてるのに前ダッシュライトさん、あー、くれそう、あれ、あー、TM さんがいい声です。トミーさん、あの、キャラ限定コンボとかじゃなくて、キャラ対策とかじゃなくて、トミーのキャラ対は、ダブル吹き上げのレシピ、ええ、何も間違ってないと思うよ、なんか読んだと思うよ、でも持続がね、死ぬほど投げんね、死ぬほど投げ、おー、飛んだ、すごい、初めて見た、飛べた、はい、さあどうなりますか、ホタルの光が流れます、終了ですね、残念でしょう、トミニーマジ切れそうなこれ、本当に壊し壊するからその後ゲームロこれはスタン、トミナガー、トミナガー、トミニーそこで PA で攻撃力上げるとは、会えるかな、間に合うか、最速で PA 出せば余裕で生トサが間に合う、いやでもさ、ダブルキ上げでピヨったところにトサ決まったら普通に死ぬだろ、あーこれもうだからドミニーに対して前ジャンプしちゃダメなんだろうねリスクリターンが釣り合ってないよ、あパチ続けそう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 、剣化して弱剣で全然止まんねえからすぐカラクサになった、あーうわーあのさ、ドミニンが密着で前ジャンプ上り大パンチやった後に後ろに落ちてくるところにさ、なんか立ち技決めようとしてもあれ攻撃がもう終わっちゃっててブロれちゃうっていう、あーひどい状況ですよ、そういくうわひどい、お、ゲージ回収で、ゲージ回収ですよ、ゲージ回収重要ですからね、うん、あー、これだよ、しまったよ、絶対カラクサだと思うじゃんあれ、トミには大パンを置いてくる大パントサまで置いてくる、よくもうわあれ大パン取れちゃうのかあの位置、何でクソゲーだなこれ、すぐに離してダンパスはそれを追っ払って、さあしっかり溜まったところでチラシを決めてきてっち、さあ先ほどからペッチが富永を圧倒している、さあしかし下振りのマイルド
ポスターが刺さって状況わからない。さあしかしリーチだ、焦がされて決めて消火器リーチ。さあ開幕ダッシュカラクサ大胆エクセスト、もう一回カラクサ大胆エクセスト、テスト決まってさ最大決まって、さあ残りは入りました。このカス野郎、さあどこまでいけるか、中足中足投げが決まって、桜田最近かなり仕上がってるんですが、元気でもきついこの富永誠、あえてダブル引き上げやる意味がない。自分も入れなかったソース、中盤ダッキングも動揺して出ない、カラクサーソース動揺、これは絶対ミスらないでしょう。ここまで安定する富永大パンダイク全然全然、これはしかない、ダッドリーダラダッドリーダラなかった、ここでイアン来ました。さあジャキジャキ中、さあ相手はイブキ、絶好の相手アツシとやり込んでいる、このトサラミは当たらない、吹き上げたいく、これはお見事、吹き上げの精度は落ちません。さあ富永先制して、お互い空中を飛び回っていたが、ここはカラクサ止まり吹き上げ、あーここでない、しかしその後も読み合いがあるんです。大パンでピザトリ画面しチェストが当たらず、ありがとうる、さあコークスクリューからの両方ブロール、しかしスタンチゼロスタートだったので、ここはダブルでもまだビオりません。ここからはさあショートスイングとトサが交錯して、さあお互い切り込みモードがチェストぶっ込んで、ワッシュストップ、ブロって、コークをブロっている、最後はピオロして、さあ、比嘉伊吹、いきなり、おーつー、これを見事、いきなり吹き上げで、もうスタンチが9割。どういうゲームだ、カラクサ終わりました、厳しい戦いを強いられる、伊吹誠。出発だときっちりこなせるのはさすがですか。ぶち切れ。選球隊、さあジャシー X 大パンダッシュの置いてあった、さーっと差が出ない、緊張ゲームロッタボール、これはさあトサナミクダッキー引き上げ、引き上げここはジャンプ三段から、もう一度トサナミジャンプ、さあブロられてもダッキングできっちり対策をと思ったら、ここは自己リタック、さあ落差からトサナミ引き上げ、引き上げ三地八割チェッパーを打ってしまった、ジャンプ3段受験台足中盤フィーさん全問前進ほぼ沈めて負けようが上に飛ぶ方中盤でしょ、二中堅二中堅しっかりハイジャンプ、カラクサこれはダブルを決めていく、だから死なない大パンチェスト、これは KO ペースだ、この投げを抜けられてしまってはと、ブロッタ富永気持ちよさそうな顔しているです。さあぶっぱと災害お前にはねえんだぞと、これは刺さるが寄らない、マイライフはこれを見事止めたらダブルアップ、なぜ EX を使わない、出なかった、本当ではない、
これワンチャン富永上がるのかこのメンツで。ガラクタこれは終わった。だがまだイオリはスルーが与えるか。なぜかダブルアップの富永追い打ちはしない。さあ逃げ回るフッチ EX する銀マイダーゲール勝負かけていく。剣落とされて妖精と相打ち。どんな発風打撃死ぬかい。ガラクタこれはたまってダブルが入る位置です。これはお見事。全然全員からダブルをこれはこれ確定か。ガラクタこれしおろし、これしっかりガード。さあ、アビエの攻撃してしまうのか。おかかしたくない。これはグーブラソってうまい。あー、ガラクサミスりはしなかった。そうですね、一回ガーフ入っちゃうともう誠は厳しいですね。マコト用のレシピで、ネクイガイ撃中足のビャッコループっていうのがあって、あ、これ死んだ。この位置はさようなら。トサミやげもう一回。そして PA でゲージが溜まる。綺麗にトサラミにかダイパンすぐ潰していく。ジェスト、ここはストレートにガラクサを入れてダイパン EX ダメ出し壊して。ジェスト、さあ竜巻で抜けるものの、これはダイパンジェストレスさんですね。ダイパン大ゲ、これは欲張っていく。最後もガラクサ決めてゲージをきっちり稼いでいく。第2ラウンド、カラクサは決まらない。ダイパンから今竜巻かなんかキャンセルしてやるでしょうか。しかしこの精度です。2回目のトサミ剣チェストからの DX おろし。さあ最後はチョイスローダンで締める。裏回り雷撃チョイスローダン。さあこれはカラジャンからのダおー今のラジティブ。あーっと僕らが切れる。おーダブルオミスる。これ攻守の広角戦です。あ、なんと攻守の広角戦です。おっとこれアイクのおさらいが間に合った。いやアイクの予想はちょっとあんまり当たってないです。1ラウンド目はスタート。そしてさあカラクサでゲージを回収。やることないんだもん。これ終わってるあの技ってなんかただ壁に行くまでになんか潰されるとゲージ減らないじゃないですか。でも減った方がいいと思うんですよ。いや俺も減った方がいいと思う。責任を持ってよね、うん、お前出したことに。さすがにあっと鳥谷が30歳たくさんいるね。いや若くないいやいやいや俺よりは若い。今年35歳だからもうやってられないですよ。大パンっぽさっていうなんかもう何回見りゃいいんだこれって話をで立てられて大変なことになってしまう。あー終わった。はいはい、あの画面端ですね。大パン大パン EX チェスト大パン、うん、でスタンチがモリモリ溜まるしダブル引き上げ移動しなくていいんだよね。確か移動なしということなので、まあこういう話ですよね。でもなんかミモラが言うよりは、はい、あのガンマスト切れてる、マスト切れてる。でもね、残念ながらあのマニアックス組んでますからね、この二人。忘れてますか。あと投げる投げるシャイアミラーさんとんでもないエリとんでもないエリで PA も入れてます。富永やばい、これ切れてます。マスターに対して PA をした男です。これ大パンで帰ってきますからね、やめてくださいね。富永さん台壊れちゃいますから、マスト台壊しますからやめてください。あ、これマスト切れてますよ。さあマストが切れ始めております。ゲージ状況は
アマモンで1本、トザナミ1本。いやーせージェストジェストあっミスりやがった。ああはい、皆さんありがとうございました。トミニードンドンドン。いやそうそうファイルノットファウンド分かっとんなお前な。そういうことだよ。火のないところに煙は立たねえんだよ。完全にねもう3ヶ月でもうだってあれだってもうだって4月の終わりだから3ヶ月弱か。一向に誰も忘れてくれないっていうかね。あの若いあれはもうあんまり面白くないあの引き際は基本的に徳ちゃんに任してるのでまあさすがに分かってもらうと思うし、あの僕にお前が壁張るたびに富永が歌い出すのはどうかと思うあのね、一番カオスだったのはあれですね、あの俺とわさびさんの時かな。はいはいハッピーバースデーワイこれでラストでお願いしますって言われた後に嫌だっていうのは熱いの。もっとやりたいと、ね、もっとやりたいゲームしたいと。しかし見れたわ。うん、よかったら見てください。一応ねあなたがなんだっけ2個超2個マッチなんかなんちゃら祭りだったじゃん。うん、あれで黒人とさ、うん、なんかセントスさんと一緒になんかやってたじゃん。あ、やったやったやった。あれを見てたんだよ。あ、ほんとに、うん、生で、2個生で。あ、ありがとうありがとう。皆さんどうせ暇でしょうから見てあげてください。でワンチャンした黒人がここに遊び来るかもしれない。あ、そうなんですか。あさって番組があるんで。おお。さあ富永は連勝を続けております。ゴーゼロフラ空中ならほんとクソで中足を重ねようと思うのにそこにぶっ刺さりますからね。さっきそれを殺されました。ダザンに投票目立ったのが地味に聞いてそう。まあそうですね、まあ幼稚園からの付き合いでね、リアルにちょっと入れてよ、頼んでます。今日なんかユーストそのものは結構重いみたいで、確かに体型が前ラッシュするともにダリバウンジャークタツマキなんかすさまじい。今すさまじい。あえて中断、一応進行させキャンセルするのが風なんですが出なかったというと思いました。さあさあ富永は唐草で掴むがまだこの位置は死なない。ただもうこれは大前向きは安定の置き攻め拒否。もう安全な前で大攻撃を振ってる感じだ。おっと思ったらさあ大パンと差はつながらず。さあこれはでもわからないぞ、置き攻めを通せばワンチャンのある状況だが、さあ剣でタイミングをずらしてそう、ここはなしわけお互い選択していた。どうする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 みんな無事入れです。今日 MC 変えるんだけどちょっとさすがに変えましょう。セイクピアノがいいんだけどピアノはさ
engage. そば抜くシェイクアシスト、オフテスト。いざ、ダイヤまで繋げない。引き上げて。さあ、トミラが起き上がれるか。スライエイク。これはイエルブルー。トミラがまだわからない。使ってしまった。ガラクサシスト、足下ろし、まだ来ない、どうする、昇竜タイプ、もう投げて、ワッシュスト、ラーメンを入れている、富永、このボスの準備が上がりそうな雰囲気はあるが、さあ、これは完全に黒人ペース、なぜか、なぜか、富永勝負強い。限定といわれるこのところインエスタの時に注目ですが、バックショップライマッチ、セネギに対してバックショップライマッチ、これ非常にいい戦地、波動拳波動拳、相手を固めてゲージが溜まる前に手前を落としてやってました。ありがとうございます。それではですね、コミさん、シュウさん、どこに注目しますかね、次。